夏が来て暑くなります。折りたたんで持ち運べる新しい扇風機が必要です。引き出してフロアスタンド扇風機として使えます。コンパクトなのに大風量3段階の風速調節が可能で、どんなところにも置くことができます。底面にはスマホスタンド付き、吹きながらドラマを見るのに使える大容量リチウム電池で長時間使用できる充電式電池で外でも充電できる。今すぐ購入しましょう。